マが出張でいなかったから寂しかったトトちゃん。今日はスーパー甘えん坊ムード。イチャイチャしたいトトニャン。遊んで遊んで。でもそのうちに眠くなってきちゃった。うとうとしてきたな。このまま1時間くらいママと昼寝。